こちらです。よろしくお願いします。本日お願いいたします。日本代表とイラク戦の格付けということで、内野監督に格付けしていただく企画になっております。日本代表戦で良かった選手、選手の中で言うと伊藤選手、遠藤選手、富安選手、他にもいい選手はいてますけど、その3人は強烈に印象に残ってますね。具体的にどういったシーンだったりだとか、富安選手が入ってからやっぱり中盤がマークっぽく守備されてるんですよね。スペイン人監督なんで多分研究されてると思うんですけど、はい、ゾーンディフェンスから局面でマンマークに変わるような守備を中盤はされてて、特にやっぱり久保選手のところだいぶケアされてたりしてて、なかなかボールが入らなかったね。相手もその日本代表に合わせて中盤3枚なんで、最初の守備が18番のフォワードが結構一人で板倉選手と谷口選手かな、アプローチするシーンが結構あって、そこでセンターバックが運んでいかないと中盤がどうしてもフリーにならないんですね。マンマークなんで3対3をやってるところにいくらパスを入れても3対3なんで難しいけど、富安選手が前が空いてれば持ち運んでいってたので、そうすることによって4対3になるんですよね。なると少しずつですけどズレが出てきて、イラク代表のシステム変更がその結果システムを変えたのか、2-0 だったのを5バックにしたのか、ちょっと理由は聞いてみないと分かんないですけど、まあ、結果的に富安選手が出てきて、そういったプレーでズレをどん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 作っていってたので、日本がより攻勢になったし、まあ、イラクはバテってきたのもあって、より劣勢になっていった。そういう意味でやっぱりセンターバックがあんだけボールを持ち運んで仕掛けてこられると守備があって本当に難しいんですよ。それを世界レベルで富安選手がされてたので、やっぱりすごいなっていうところと、伊藤選手マークを結構されてたのに両サイドでね、前半後半もやっぱり作ってたのがやっぱりすごい選手だな。で、遠藤選手はもう言うまでもなく攻守でね、相手の攻撃の面を積んでたし、攻撃面ではちょっと相手がマンマークっぽい守備をしてたので受けてさばききれてなかったですね。いつもに比べて浮いてるなっていうシーンがやっぱり少なかったので、それはまあ相手の守備戦術の影響があって、もうその遠藤選手が悪いってわけじゃなくて、でそこを開けるためにセンターバックが持ち運んで3対3を4対3に持っていかないといけない。で、富安選手がそれをやりだしてから中盤のいろんな選手にもボールが入るようになった、まあ、そういう意味ではやっぱり富安選手とマークされててもこじ開けていける伊藤選手がやっぱり格付けとしてはもう 1-2-3 かな。逆に今今回の試合でうまくいってなかったような選手挙げるとしたらこの選手ですか？浅野選手とか上田綺世選手は結果的にですけど、浅野選手からすると何回目なんかなっていうぐらい少ない回数で久保選手とワントップトップ下で組まれたと思うんですよ。あそこの関係性、フィーリングが合ってくるのには多少なり試合数をこなさないといけない部分があるんで難しかったのかなっていうところで、浅野選手の良さっていうのが最後を取って抜け出してスピードを出せてたんですけど、本人が思ってるほど出せなかったんじゃないか。で、上田綺世選手もそこが南野選手になって、で南野選手と浅野選手が少しこう合い出したタイミングで 0-2 だったので、何か動かなければっていうところで今度上田選手と浅野選手が変わっちゃって、感覚が合い出してきた時にまた変わってしまって、で上田選手と南野選手が今までどれぐらいその縦関係でやってたかっていうとそんなに記憶にないので、だからそこをまた回していかないといけないっていう作業が必要になった部分もあって、浅野選手、上田選手はもう得点が取れなかったっていうところと、まあ、前半の南野選手と伊藤選手も中盤に数的優位を作るために、南野選手がインサイドを取ってたんですけど、イラクの取ってきた戦術の影響で伊藤選手が思ったようなポジショニングを取れなかった。取ってても谷口選手がイラクの18番の選手をケアするために内側を取り続けてたので、伊藤選手と谷口選手の距離が空いてしまって低い位置を取らないとボールが引き出せなかったりとか、でも南野選手は内側に入っちゃってたりとか、ポジショニングと戦略的な考えがうまく噛み合わなかったので、谷口選手、伊藤選手、南野選手は前半は良さが出し切れてなかった。そういった部分がこういった結果になったっていうところで、その試合全体で見たときにチームとして言うと優位性を
持つためにあえて多分南野選手を左にして久保選手をトップ下にした部分があるんじゃないかなっていう、まあ、推測ですけどね、はい、久保選手と南野選手のどちらも調子がいいっていうのもあると思うんですけど、中盤が3対3なんでなかなかボールを受けれないんですよね。僕はさっきその冨安選手が持ち運ぶことによって4対3になったっていう話をしたじゃない。これあくまで推測ですけど、南野選手を内側に入れることによって4対3を作ろうとしたんじゃないかな。だけどそこに効果的にボールを入れれなかったっていうところが、前半ノッキングが起こってたところと、失点のシーンに関してはどちらも若干イレギュラーなところもあったんですけど、1失点目に関してはザイオン選手の経験の少なさっていうのも出たのかな。2失点目1失点目ともにちょっとボールウォッチャーに守備側がなってたので、修正は絶対できるレベルの選手たちなんですけど、アクシデント的な感じで押し込まれたからなのか、ゲームへの入りが悪かったのかわからないですけど、ちょっと失点のシーンが本当にもったいない形の失点で、全然失点しなくて済む状況だったので、そういう失点をしちゃうときって勝てなかったりするんですよね。で、やっぱその攻撃のところで、前半の0か01のところで組織的にうまく回ってなかったんで、狙いを持ってそうしてるんだけど、そこの狙いにボールをうまくつけれてなかったので、点取れないまま2失点目を一番気をつけなければならない時間帯に綺麗に2点取られて、後半は腹くくって守備に専念されたっていうところが、チームとしては本当に難しい結果につながった部分なんじゃないかな。今回どの選手を入れたらよかったんじゃないかみたいなところは、交代で出てきた選手は比較的僕としてもイメージ通りだったんですけど、最初から冨安選手使いたかったなとか、南野選手を内側に入れて中央で数的優位を作ろうというイメージの戦術だったとすれば、右サイドバックと左サイドバックの選手の伊藤選手と菅原選手のプレースタイルとマッチしてないなっていうところがあるんですよね。南野選手が内側に入るということは、左のアウトサイドを伊藤選手が担うことになるんで、やっぱりここは結構上下動できる人がやらないといけないのと、4バックの左の伊藤選手が高い位置を取るので、センターバックの左の選手がもう少し左サイドに展開して左足で配球できる選手にしたかったので、例えばですよ、まあ、守備のこと考えたらそうはいかないんでしょうけど、まあ、伊藤選手がセンターバックで板倉選手と組んでて、左のサイドバックは中山選手とかにすれば、勝ったか負けたかは置いといて、南野選手が内側を取るっていう戦術はもう少し生きたのかな。あとは谷口選手がもう少し左側に出ていかないといけなかったんですよね、伊藤選手を高くするってなると、菅原選手が少しセーブ気味のポジションをサイドバックとしては取らないとバランスが取れないんで、菅原選手ってどんどん出ていく上下運動をするタイプで、で伊藤選手の方が少し控えめなポジションだったり中盤のポジションを取ることに長けてるんですよね、ボランチだから。前と後ろの人員の特徴がちょっと不釣り合いやったんですよね。右サイドバックがボランチっぽくて後ろで組み立てる人を置いて、左のサイドバックは菅原選手みたいにどんどんアタックを仕掛けれる選手にしてれば、南野選手が内側に入るっていうことがもっと生きたと思うんで、まあ、今回の試合でもし三笘選手が出場していたらどういう形の試合の展開になっていたんじゃないかみたいな、もし三笘選手が出てれば左サイドで幅を取って伊藤選手が内側を取るっていうことができたと思うんで、はい、やりたいことのバランスは取れただろうし、三笘選手であれば内側を取ってもそこから縦に仕掛けていけたので、南野選手が悪いっていう意味ではなくて、多分三笘選手が出てば両サイドに伊藤選手がいてるような状態になるんで、中央の久保選手とか浅野選手がもっと生きただろうなっていうふうに思いますね。浅野選手、久保選手、南野選手がやりたいこととか特徴が被ってるんで、同じエリアにゴール前詰めてたりしてるシーンとかも結構あった。それも多分南野選手が真ん中にいれば浅野選手のアクションを見ながら南野選手は別のスペースを見つけれるんですけど、左の外から入ってきてるんで、どうしても少し浅野選手のアクションを見ながら別のポジションを取るっていうのが外から入ってきてるの難しいんですよ、ね、
時間的に角度的にも、だからなんかいろんな意味で不具合が起こってたのが三笘選手が出てたら起こってなかったんだろうなっていうのがあるの で要は左と右で縦に突破できる選手がいるってことはですよ、縦に突破された時にカバーをしないといけないんで、どうしても中の選手が外を気にすることになるんですよ。日本代表の2失点目がイレギュラーな状態で日本代表の右サイドを突破されて、板倉選手がゴールの前から釣り出されてるんですよね、カバーをしに。で結果中の人数が少なくなってやられてるんですよね。2失点目を谷口選手と伊藤選手の間に走り込まれてやられてる。だから結局その伊藤選手と三笘選手がいればその現象を作りやすくなるんですよね。センターバックがカバーしないといけなくなったり、ボランチの選手がカバーしに行かないといけなくなるんですね。単独で縦にも中にも行けちゃう。でボランチの選手がカバーに行くと久保選手が空くし、センターバックがカバーに行くと伊藤選手と久保選手が空くっていう状況が生まれるので、日本がした失点のシーンが相手に対してたくさん作れたと思うんですよ。伊藤選手と三笘選手がいれば、もう少し相手の守備組織を広げれたり破壊することができただろうなっていう、久保選手のトップ下っていうのがもっと生きたと思います。でも日本の弱っていうところで今回どういったところが弱点なんでしょうか。そうですね、一つはやっぱり身体能力の高い相手に対してなかなか優位性を発揮できないっていう、日本人アジア人の弱点をイラクは的確についてきたっていうところと、伊藤選手以外に縦に突破できる選手がいないんですよね。久保選手も堂安選手も縦にはいけるんですけど、伊藤選手ほどいけないんですよね。で伊藤選手ももう年齢30歳ですし、ということは20代に伊藤選手の代わりになる選手がいないっていう意味でもあるんですよね、はい、30歳の選手が出るっていう。でも伊藤選手はもう間違いなく絶対的に必要な選手であることは間違いないんですけど、逆に言ったら伊藤選手が右から左に行かないといけない。伊藤選手は右で使ってて連戦だし、じゃあ休憩して別の選手を左に入れてとか別の選手を右に入れてっていうのができない。イコールそれは縦に突破していくことができる選手がやっぱり日本は三笘選手がいないと、前田大然選手はスピードはその縦突破が可能なんですけど、あんまりその1対1で縦に突破していくことが伊藤選手とか三笘選手ほど特徴として出る選手ではない。圧倒的な運動量と速さで走り回りながらそのスピードを生かすっていう方が前田大然選手はいけるので、はい、こうサイドでワンオンワンを仕掛けることに最大限特徴が出る選手ではないんですよ。できないっていう意味じゃないんです。やっぱり縦にワールドカップの予選とか世界レベルで勝負して流していける選手が非常に少ない、まあ、世界的に見てもそんな多いことはないんですけど、日本が目指す地位に代表がなっていくためには攻撃面ではもう最大の弱点かなって思います。守備の弱点でいうと、はい、まあ、富谷選手、板倉選手はもう海外でやれちゃってる選手たちなので、そこのところっていうのは弱点にはなってないと思うんですよね、まあ、遠藤選手ももちろんリバプールでプレーされてるんで、センターラインの守備のところの弱点っていうのは伊藤選手以外にサイドバックで高さを保てる選手がいない。ちょっと背の高い選手がサイドに流れてきてそこにロングボールを入れられるとほとんど負けちゃうっていうところとか、1失点目は18番の選手がボランチのラインに降りてきてヘディングをそらしてるんですよ。そこからもう一回ゴール前出ていって1点目決められてるんですけど、板倉選手と谷口選手のところだったらある程度戦えるんだけど、その2人以外のところにでかい選手が行かれると基本的に全部ポイントを作られちゃうっていうところで、まあボランチも含めてやっぱり高さのある選手が守備のところで非常に少ないっていうのが守備の一つ目の弱点で、二つ目の弱点としては今までレジェンド的なゴールキーパーが、まあ、川島さんを人に石川選手とかいらっしゃった分、次の世代のゴールキーパーが才能ある選手何人もいてるんですけど経験を積めてない、フル代表での負けられない戦いの場数を踏めてないっていうのが弱点かな。今回我慢してやっぱり若いキーパーを使い続けていかないと、それしかも弱点の克服方法っていうのはないと思うんで、弱点っていうとなところですかね。サイドバックが伊藤選手が縦に行く
プレースタイルの選手じゃないっていうのも、結局ウイングも含めて縦に行ける選手っていうのが、まあ、世界のトップ10入りする代表国に比べて少ない。今後はそこの部分が日本代表としてはキーマンになってくる。そうですね、縦に行ける選手を育成しなければならないところで、どうやって育てるんですかっていったらいろんな方法はあるんですけど、はい、まずやらなければならないのはサイドで縦に勝負する戦術をうまく使いこなせる指導者を育成するところからやっていかないといけないですね。で、世界的には当たり前のように存在するウィンガーを育てる戦術を使いこなせる指導者が出てこないと、そういう風になれる可能性を持ったタレントがウィング以外のポジションをずっとしちゃうとそこで育たないんで、例えばその世界的な有名なサイドバック、縦にも中にも行けるサイドバックの選手って育成年代でウィングやってて、ウィングとしてはそのトップトップに行けないから1個ポジション下げたらトップトップに行ったみたいな選手とかも世界的に見ると言ってたりするんですよ。世界的ストライカー、点取り屋として有名なフランス代表でレアルのベンゼマ選手も20代前半とか10代後半はウィングなんですよね。自分で仕掛けていけてシュートもうまい。190センチ近くある人がサイドでドリブル突破でクロス上げたりシュートまでいけちゃうっていうのが世界のレベルなんですよ。だからそうやって考えた時に、例えば日本にベンゼマ選手がいたら絶対センターフォワードずっとやらされてると思うんですよ。でかいしシュートがうまいから。そういった選手がウィングをやるっていう環境になってこないと、自分で突破して点も取れてストライカーとしても点が取れる選手っていうのは出てこないですよね。まず指導者がそういうワントップとウィングを置くサッカーを教えれて、かつそれが日本でも流行ってるんですけど、日本の場合はウィングしかできないとかセンターフォワードしかできないみたいな、ベンゼマ選手みたいにウィングやってたけどセンターフォワードで世界一になるみたいな、日本もなかなか育たなくてずっとそこだけやらしちゃうんで、そこしかできなくなっちゃう。バルサとかアヤックスみたいに左ウィングセンターフォワード右ウィング、左ウィングセンターフォワード右ウィング、トップ下ぐらいまでをぐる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 回しながらも試合にも勝つし選手が育つみたいなことができる指導者をどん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 育てていかないと、偶発的に生まれた縦に突破できる選手に頼らざるを得ない状況になってるんで、とにかく縦に行ける選手を増やす。伊東純也選手、三笘選手を今後どれだけ増やせるかっていう。伊藤選手も結構シュートも上手いんで、究極やれって言われたらセンターフォワードとかトップ下も多分今だったらできちゃうんだろうな。三笘選手はもともとトップ下やってた選手、育成の観点で言うと縦突破ができてそれ以外もできる選手を育てるために、子供の頃からどういうアプローチをしたらいいのかっていうところまで掘り下げて考えないといけないですし、冨安選手みたいにセンターバック両サイドバックができる選手、185センチ以上あってボランチセンターバックサイドバックができて、かつボールを運んでいってサイドで出たら突破してクロスを上げれる、ボランチで出てもボールを前に運んでいける185センチ以上の選手を育てないといけない。そうなった時に大きい選手に高さを生かしたプレーばっかさせるとそうならないんで、185センチの選手にもボランチやらしたりサイドバックさせたり、もっと攻撃的なポジションとかもやらせていかないと、ずっとそいつをセンターバックで1対1とヘディングだけやらせても運べる選手にならないんで、運べる選手になろうと思ったらドリブルをしないといけない。練習ではできても試合でできるようにならないと意味ないんで、試合でそういう大柄な選手をサイドとかボランチとかでどんどん使って育成年代からやっていかないと、冨安選手みたいな選手が出てこないんで、日本代表の弱点がどこか分析してもっと日本代表が良くなるために何が必要かっていうと、育成年代から必要な選手が育つような戦略と戦術が必要です。例えば冨安選手みたいな才能を持った選手がいたら、13歳の時はボランチをさせよう、14歳になったら左サイドバックをさせて、15歳では右サイドバックをさせよう、16歳の時にセンターバックさせて、17、18では強化したいところをやらせよう、でも最終的にはセンターバックとして世界と戦えるようにしようっていう長期のプランが戦略 で戦術は冨安選手みたいな選手がサイドバックをやって生きる戦術、そのゲームそのゲームでやるべきことが戦術です。冨安選手をボランチにしたら
どういうメリットがあって、どういうデメリットがあるのか、そのメリットを出してデメリットが出ないようにするのが戦術です。そういうタレントに対して戦略を持って毎ゲーム戦術を、いろんなポジションでいろんな戦術を学ばせて、何でもできるようにしながらもスペシャルな部分を失わない。今欧州はうまいです。ブラジルもうまいです。監督さんがそれを戦術と戦略分かられた上でされてる、多分そうだろうなっていう推測です。でも戦略があって戦術があるっていうのは、ゴールに到達するために逆算して、今日は何する、明日は何する、次のゲームはこうする、その次のゲームはこうするっていうのは、最終戦略のゴールがあって、そのゴールに向かっていくための毎試合の戦術っていう、育成年代の指導者も持って、三笘選手、伊藤選手、富安選手を育てるためにはどうしたらいいのか、4バック富安選手で、ダブルボランチ富安選手で、両ウィング三笘選手やったらほぼもうまあまあ勝てるそうですね、でしょ、はい、その理想に向かって小学生、中学生、高校生はどうしていくのかっていうことをやっていかないといけないし、いずれにせよ縦に行く選手を育てるために、やっぱウイングっていうポジションをうまく使いこなせるように日本がなっていかないと、ゲームをある程度コントロールしたサッカーをしながら勝つってことができない。ボールポゼッションしながらね、パスをつなぎながら相手を破るサッカーをするのであれば、育成年代からそういうことに取り組まないといけないし、必要な選手も育つような戦略を育成の指導者が持たない。この選手はここやらして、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 最終ここでスーパーになるっていうイメージを持って時間をかけて取り組まないと、偶発的に出てきた選手に頼らざるを得なくなっちゃう。その選手の、まあ、最終的な目標を決めて、そこに向かってどういうプランを、そう、大人がね、選手個人もそうだし、その選手に関わる指導者もそういう風にやっていかないと、誰かが育ててくれた三笘みたいな伊藤みたいな選手におんぶに抱っこみたいなサッカーになっちゃうんで、日本人って勤勉だから、学んでそういった選手を育てていくってことは可能だと思うし、はい、そうやって考えたら育成年代からの取り組み次第でそういうタレントはいてるから育てれるんですけど、今まだその戦略を持った育成からの戦術みたいなのがないんで、チームとして勝つっていうことからの逆算の戦略しかないんで、この選手をどうするかっていう戦略を指導者が持って、みんなでスーパースターを作り上げていく。今回アルゼンチン代表の選手たちが言ってたんですけど、小学生の時にメッシを見てる、いつかメッシと一緒にプレーしたい、いつかメッシと一緒にワールドカップ戦いたい、いつかメッシをワールドカップで優勝させたいって思ってた子供たちが10年経ったら20代なわけですよね。小学校高学年から中高生、メッシの代表でプレーするんだっていう終点に向かって頑張ってきた人たちがメッシとワールドカップ取った、メッシが完全にフィットしてた、ワールドカップを取りたいっていう漠然とした目標に向かって進んできてたから、メッシが完全にフィットしたんです。メッシに憧れてサッカー始めた子たちがメッシと一緒にプレーしたんだから、メッシを活かせるに決まってるんです。だから十何年間の、まあ、戦略に基づいて、あれは多分計算はされてないと思うんですけど10年ぐらいの戦略が必要です。本日もありがとうございました。ありがとうございました。